今回のアンバサダー就任についてはご家族からはどんな反応が感想がありましたか？やっぱ喜んでくれましたね。僕がスタジオであのダンスレッスンしてるの見て何のダンスやってんのって、いや実はこうでって、すごい可愛いダンスだから、なんかこうなんか親子で踊るのはやっぱりちょうどいいねって言ってましたね。僕は本当にダンスが苦手で。本当ですか？はい、でもあの YouTube でね、妻と娘と一緒に踊ったことがあるんですよ。はい、それがめちゃくちゃ役に立てて今回ダンス動画をもらった時にスッと覚えれて、あ、覚えできるやんってなって、やっぱ家族に感謝ですね。奥様のことは、いやすごいなって見直したりとかされたじゃないですか、ダンスやられたりとか。いやそうなんですよ、うちの妻なんか本当になんか音楽かかってると踊ってるから、勝手に体が、あ、そういうことかみたいな、なんかこう本能に入れていくみたいな。はい、杉浦さんはまだそこまでではない？そうですね、でもおかげで TikTok とかのダンスも覚えるの早くなりました。やはりお子様の鼻詰まりが気になってくるところかと思うんですけれども、これがあと15年前からだったらめちゃくちゃ助かったんですけど、でも本当に今のお父さんお母さんは子育てがもう少しでも楽になると思うし、お子さんもなんかやっぱこう結構鼻が詰まってると夜泣きが結構ひどかったりとかしてかわいそうなんですよね。なんかやっぱ子供は寝たいのに鼻が詰まってるから口で息しなきゃいけなくて寝づらくて泣いちゃうっていうの結構あって、で親も夜中起こされて、で鼻が噛めないどうしようみたいなことを結構僕も悩んだんで、もうこれがあったらもうシュッっていうんで。育児かなりやられてきたと思うんですけど、これは得意だ、これは苦手だったみたいなのありますか？得意ですか？得意、やっぱ一緒にお風呂入れて頭洗ってあげることはずっとやってきたんで、今も下の子の頭洗ってますけども。苦手なことは？苦手なことは、洗濯です妻がこうめっちゃ一日回してくれるんで、その僕がいたら一緒に畳みますけど、なんか帰ってきたらもう洗濯物バーって干してくれてるんで、やっぱ妻ありもう感謝ですね本当に。辻ちゃんに怒られたことってないんですか？怒られたこと、いや、まあ、洗濯とかはないかな。あ、洗い物でちょっと刺さって洗いすぎてもう一回洗われたりとかはあとは電気消し忘れて怒られたりとかぐらいで、そんな最近はもうしばらく喧嘩なんかしてないですね。どうしてそんなに仲がいいんですか、夫婦？何かを乗り越えたからじゃないですか何があったんでしょうか？いや、やっぱこうなんか育児の一人目二人目ってすごい初めてのことばっかりで、でカップルだったものが夫婦になって親になって、で二人の距離感が分からなくなる時期ってあるんですよね。でそこでやっぱりこう子供に逃げてたりとか、うん、仕事に逃げたりとかするとやっぱ夫婦の会話がなくなってきたりとかして、で昔みたいにちょっとくっついたりした気持ちはあるけど、どう接していいか分からないっていう、このすごいもどかしい時代が一人目二人目の時結構あって、でそれを打破しようと思ってもう一回俺ももう一回恋した気持ちを取り戻そうと思って、もう一回結婚してるんですけどアタックしたんですよ。でもうデートもしたいし、で子供いるけどもう夫婦問題の方が大事と思ってるから、お父さんお母さんにちょっと今日はお願いしますって言ってちょっとデート行こうみたいなとか、結構あの結婚前は向こうからのアタックだったのに、結婚してから僕がアタックしていったような感じになりましたね。でも15年経っても恋してる。あ、ずっと好きです恥ずかしいですけどずっと恋はしてますね、はい。なんか以前あの円満の秘訣で一緒に寝ることっておっしゃってましたけども、はい、それ以外にも何か秘訣ありますか？ちゃんと話すことじゃないですかね。あとはあのちゃんと相手のこう気持ちを受け止めて否定してあげないこと、うん、やっぱり日頃の愚痴とかあるじゃないですか、やっぱそれを一番ぶつけやすいのは僕だと思うんですよ。それを聞いてあげて、多分本人はこれは多分違うなって思ったことも、僕がそう思ったら前はでもこう言うけど、でもお前も悪いでみたいなこともあったんですよ。でもそれで言うと、いや分かってんだよと、こう私たちの気持ちを聞いてほしいだけで悪い気持ちも分かってんだけど、それをあなたに言われたら誰に私は出せばいいのみたいなこともあったので、ちゃんとこう彼女が話してきたことは受け止めて、なんかこう大変やなってこう気持ちをすっきりさせてあげるっていうのが大事かもしれないです。
チュチュ。